754便ご利用のお客様にご案内いたします。本日はご迷惑をおかけいたしまして、お客様にはご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。羽田行き754便は整備作業に時間を要するため、お客様を一度搭乗待合室へご案内いたします。ご搭乗の皆様、こんにちは。今日もスタイアスメンバーでご利用いただきましてありがとうございます。当機出発の準備を整えまして、エンジンを始動いたしましたが、ただいま、エンジンの、不具合を示す、表示が点灯しまして、このまま出発することができなくなりました。したがいまして、お急ぎのところ申し訳ございませんが、一旦、駐機場に戻り、整備点検作業をいたしたいと思います。その後の、状況に関しましては、整備点検作業は後々皆様にご案内いたすこととなります。大幅に遅れますことを申し上げます。次の、ご案内までもうしばらくお待ちいただきたいと思います。本日のご利用ありがとうございます。お客様にご案内いたします。ただいま当日から案内がありましたが、当機一度ターミナルへ引き返すことになりました。到着後情報が入り次第一度ご案内してまいります。皆様にはご迷惑をおかけしていることを改めてお詫びいたします。ご搭乗の皆様は操縦席でご案内いたします。現在、整備点検作業をされておりますが、この先、エンジンの点検作業に、少々かなりの時間を要することとなりました。従いまして、皆様におかれましては申し訳ございませんが、一旦、飛行機を呼吸していただき、出発ロビーで、お待ちいただきたいと思います。その先のご案内はまた、整備点検作業を進行いたしまして、確認が取れましたら、旅客係の方よりご案内いたします。ただいま皆様の合気の準備を、空港の方で、行っております。あと3、4分いたしますと合気の準備が整いますので、旅客係各室用務員の指示に従いまして、合気の準備をいただきたいと思います。本日は皆様に頂いたご迷惑をおかけていたしますことを申し上げます。ご理解のほどよろしくお願いいたします。本日のご利用ありがとうございます。 As our maintenance require additional time, so please wait in the departure lobby. We apologize for this inconvenience. Thank you.皆様、ただいま機長から案内がありましたが、整備作業に時間がかかるため一旦ロビーでお待ちいただくことになりました。再びご搭乗いただく際には搭乗券が必要となりますので、忘れずにお手元にご用意お願いいたします。またお降りいただく際にはすべてのお荷物お持ちになってお降りいただきますようお願いいたします。地上係員の準備ができ次第、前方のお客様から順番にご案内いたします。754便ご利用のお客様にご案内いたします。本日はご迷惑をおかけいたしまして、お客様にはご迷惑をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。羽田行き754便は整備作業に時間を要するため、お客様を一度搭乗待合室へご案内いたします。大変ご迷惑をおかけいたしますが、詳しい状況がわかるまで搭乗待合室内でお待ちください。なお、振り替えや払い戻しご希望のお客様は搭乗口係員までお知らせください。電気車は東京羽田空港行き電気754のご利用のお客様にご案内いたします。東京羽田空港行き計画10時15分発電源が954分だ。電源
整理点検の所が発見されましたため、ただいま整理作業中でございます。そのため、皆様の事業ご案内を11時30分にさせていただきます。東京・羽田空港へご出発のお客様には、大変ご迷惑をおかけいたしますが、次のご案内で200円の実金をでお待ちください。電車は東京羽田空港行き、電車754便をご利用のお客様にご案内いたします。東京羽田空港行き、定刻10時15分発、電車754便は、電車数により、整備点検箇所が発見されましたため、さらには整備作業中でございます。なお、皆様のお次のご案内を、11時30分にさせていただきます。東京羽田空港へご出発のお客様にはご迷惑をおかけいたしますが、次のご案内で今後の状況を見てお待ちください。ANA から東京羽田空港行き定刻10時15分発754便にて東京羽田空港へご出発のお客様へご案内いたします。本日は皆様の出発が遅れておりますことを深くお詫びいたします。ただいま754便は整備点検を実施いたしておりましたが、修復に大幅な時間がかかるため機材を変えての就航と決定いたしました。なお、新しい機材が小松空港へ到着いたします時刻は13時、折り返し、東京羽田空港行きの新しい出発時刻は13時30分、新しい小松出発予定時刻は13時30分の予定をいたしております。なお、ただいま、新しい機材への振り替え手続きを実施いたしております。新しい座席番号が確定いたしますまで今しばらくお待ちください。続きまして、東京羽田空港よりさらに乗り継ぎがあるお客様へご案内いたします。東京羽田空港行き754便は大幅に遅れておりますため、乗り継ぎの便の変更が発生いたしております。なお、754便の新しい座席番号が確定いたしました後、新しい振り替えを行いますので、ご出発のお客様には次のご案内まで今しばらく2階搭乗待合室内にてお待ちいただきますようお願い申し上げます。本日は皆様に大変ご迷惑をおかけいたしますことを深くお詫びいたします。